松田好花さんの写真集表紙4作品が公開されました。加工技術の進化が素晴らしい。今までのどのグラビアより写真集のこのちゃんが一番素敵。これをタは喜ぶんか。4種類とも出来が良いな。さすが講談社だわ。他の坂のオタには特ににらみ顔が好きなオタが多い坂。この人の人気はわからないだろうな。金村さんはもともとオタ人気だけは高かったけど、松田さんは2期の中でも最低人気だったわけで、そっからコツコツ上げて今がある人なので、日向坂ならではのメンバーだわな。4万年子くん、おはよう。そろそろひとひねりしてほしいな。売れなくても良いから17歳20歳で出してほしいわ。自分ではないメンバーなんて一人もいないぞ。エモいね。エモーショナルというタイトル通り、心が揺さぶられる一枚ですね。太陽の光とこのちゃんのツーショットとが素敵です。エモーショナル。秋元さんからの帯コメントが、ちゃんと見てたよというエールになってる。よかったねこのちゃん。晴れ女発揮、美人綺麗、このちゃん良すぎるな。これが一番良い。ただね、振り向いてほしいのはオタク側なんだよ。このちゃん、あなたは遠い存在なんだから。夕日を背に受けたこのちゃん、素敵な一枚だな。太陽の光が絶妙で、このちゃんへのドキドキが増す。晴れ女このちゃん、ラストショット振り向いてくれたのね。エモすぎて今これ、エモーショナル。夕日化的かい瞳、綺麗ですね。ツタヤ版が一番好きかもしれない。こんなん優勝でしょう。この表紙が個人的に一番好み。